ズバリ言うわよ。細木香織です。よろしくお願いします。この番組はゲストを迎えて細木さんに、いろいろ鑑定してもらってズバリ言ってもらおうというチャンネルになっております。今日のゲストはですね、勝俣さんです。どうもよろしくお願いします。よろしくお願いします。大物すごい。いろいろ見させていただいたんですけど、二人の進行がなんか学祭みたいでいいです。いや素人なんで初々しくて学祭のゲストに呼ばれたみたいな実行委員が頑張ってるみたいなけど、これでまあまあ大きい会社経営してるんですけど、あ、すいませんそうかそうか芸人さんじゃない、すいません、ちょっとそこはすいません、すいません、あ、シェフ、その初々しさが僕は好きですね。はい、うん、逆にどうすればいいですか。一応楽しくやればいいんじゃないですか。きっちりやろうとしない方がいいんですよ。あ、なるほど、わかりました。楽しませていただきます。今日はよろしくお願いします。なのでまずはですね、風間さんの年表がこちらに載っておりますので、これを見ながら振り返っていきたいと思います。はい、大学から書かれてる方ゲストで初めてなんですけど、まず日大入学、はい、仙台市出身の静岡県で親父とおふくろが店を出してたんですけど、東京博位っていう、その前のこの修行ですね、修行で百貨店で修行してたんですよ。で静岡の百貨店で修行してたのが、今度あの仙台の百貨店でこうやって支店があるじゃないですか。その支店に移った時に僕は生まれちゃったんです。だから静岡で生まれべきだったのに仙台で生まれちゃったってだけで、大体静岡なんですね。思い出が何にもないです。あ、なるほど。やっぱり赤ちゃんの時なんで、写真は何枚か残ってるんですけど、でもね、この前あのもうお袋も80近くになったんですけど、仙台に行きたいって言って、ここもあんまりこうままならなかったんですけど、そのトレーニングを3ヶ月ぐらいやって、僕と写真を撮ったところが何個かあるんですよ。出ますた胸の像とか塩釜神社とか、同じところで同じカットでお袋と撮りましたね。だから今年58ですから、58年後、生まれた時の僕と58年後の僕と、そのそこでおふくろと同じところで撮って、へえ、素敵。だからいつおふくろ亡くなってももう思い出は大丈夫。いやでもなんか素敵でしたよ。なんかそういうこともできて、だから仙台の思い出がその思い出になりましたね。おふくろと一緒にこう仙台を回ったっていう。さすが仙台でいっぱい広げていただき、ありがとうございます。終わんないですもんね。そっから言ったらあっという間に終わっちゃうもんね。まずは大学4年春中退して劇団一世風靡に入団。そうです、あの国語の先生になりたくて入ったんで、文理学部に。あ、そうなんですね。はい、1年の文理、一応その授業も一生懸命やって、4年の初日に職員室に行って、先生になれますかって聞いたんですよ、担任の先生に。そしたらクラスで上位3人しかなれないと、成績よく下の方だったんで、どうやってもダメですかって言ったら、いやダメだって。だって成績だけじゃなくてね、僕の理想としては生徒との相談に乗りたいとか、揉め事も解消したい、その自宅まで訪れたりしてやりたかったんで、そんな先生は今求めてないって言われて、でその日に辞めたんです。投資志望だったんですね。そう、卒業してもなれないんだったら、あと1年間の授業料とか仕送り考えた時に親に負担かけるんで、その日に辞めて、その日に親父に電話して、あの授業料払わなくていい、あの仕送りも今から一切送んなくていいです、自分でなんとか生きていきますっつって、で何か東京来たからには何か残そうと思って、一世風靡に入った。根性つけようと思って。それ地獄でしたね。こんなに大変だったんですか。全国から番長が集まってるような先駆け男塾みたいなところなんですよ。毎日喧嘩してるんですよ。僕がごめんなさい、あまり存じ上げてないんですけど、人数とかってどのぐらい。50人ぐらい。だから喧嘩ばっかするエグザイルだと思ってください。もう踊らない。集まっちゃ殴り合い揉めてるっていう。でも何か物事を作っていくんですよ、そのパフォーマンス、ダンスとかお芝居を作っていくっていう。ただその揉めちゃうんですね、とにかくお行儀の悪いエグザイル。必ず誰かここ包帯巻いてたり、伴奏が張ってたりするような、その中に今、だその中に柳葉さんがいたり相川翔さんがいたりなんで。そうなんね。その一番下だったんで僕は、はあ、そこを入って根性つきましたね。毎日でしたから。そこから金ちゃんの番組のオーディションに行くんですね。そうです。一世風靡に所属しながらって感じになるんですかね。一世風靡ってタレントを目指してない人たちなんですよ。はあはあ、みんな仕事をしてて
その日曜日だけパフォーマンスに集まるって集団だったんで、このオーディションに行けって言われた時も僕もタレント目指してなかったんで嫌だっつったんですよ。ほう、昔柳葉さんが金土に出たんで、なんかそういう威勢のいいやつが欲しいっつって、で僕が行かされた。そのつながりでいやいや行ったんですか。だってタレント目指してなかったんで、タレントになれると思ってなかったし。え、じゃあなんで一応何かを残そうと思ってなんとなく入ってただけ。根性です。なるほど。例えば自分が商売やるにあたって戦っていかなきゃいけないわけじゃないですか。なるほど。あと国文化だったんでプレゼン能力はあるなと思ったんですよ。でやっぱり邪魔も受けるし、いろんな嫌な人も現れた時の立ち回れる根性が欲しかったんで、その社会的な、それを一世不備で学ぼうと思って入って、でプレゼンとかはそういうのは実業家の方の本読んだりとか、好きだったのは藤田伝さんなんですけど、初代マクドナルド、日本マクドナルドを作った、そういう方の本をもう1日1冊は読んだりとかして、いつかなんか事業を立ち上げようと思ってやってた時に、そのテレビのオーディション行けって言われた時に、いやいやいや転生なろうとしてなれない、そして事業家を目指そうと思って今度はあの根性をつけてて、そしたら今度はこのオーディションにいやいや別に乗り気じゃないけどっていうことだったんですね。テレビってずっと目指して努力してる人たちが活躍できるところじゃないですか。はい。何にもそこに向かって努力してないんですよ。うん、踊り、まあ踊りはやってたけど、お芝居とか発声とか売れ方がわからないというか、戦略が立てれなかったんですよ。勝ち方がわかんない。でそこ行っても負け戦になるなって、あの翔さんとか、まあ、金ちゃんもよく共通で言ってたのが、まあ、金ちゃんはその受かってから聞いたんですけど、人生勝ち負けじゃないと、勝ちか逃げるかだと。これ徳川家康もそうなんですよ。勝ちと負けに分けるな、負けると分かってて行くな、勝てないと思ったら逃げろ、逃げたら次また試合ができるっていう、それ相川翔さんも言ってたんで、完全に僕がテレビに行ったとしても負け戦だったんですよね、理論で言ったら。それ受かっちゃったんですよ。受かったんでやらなきゃいけないじゃないですか。もう勝俣さんずっとテレビに出続けてますんで、そんな勝俣さんがそのテレビは負け戦だと思ったなんてのは目指してなかったんで信じられないですね。だって僕テレビっ子だったんで、よくスペシャルでやってたじゃないですか、なんかあの人は今みたいな、かつてこんなにヒット曲をやった人が今何をしてるでしょうなんて、こうなっていくとなんかこう後ろ向きで作業してて、何がいさんとか言って振り向くと太っててみたいな、で全然面影がないなんつって、でなんかその頃の衣装着せられて最後歌っていただきましょうなんていう、そんなの見てたから、たとえデビューできたとしてもそっちに行くしかないだろうなって、そんな惨めな未来は嫌だなと思ってたんで残れないじゃないですかテレビなんて、うん、一握りの、まあデビューも一握りだし、残るのはもっと一握りっていうか、もう本当一つまみになると思ったんで、全然乗り気じゃなかったですね。信じられないですね。じゃあ今考えればもうこんなことになるとはって感じなんですね。一番運が良かったのは萩本欽一さんの番組でデビュー。はあ。欽ちゃんはその頃その週1回の1時間の番組に対してあと6日間ずっと稽古なんです。あの人売れてる人を使わないじゃないですか。はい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 。芸能界でも売れてない人とか素人を使ったりするんで、6日間毎日14時間ぐらい稽古、お昼集合でだいたい夜中の2時ぐらいまで、でその稽古も例えばじゃあ泥棒警察用意スタート、すぐコントを始めさせるんです。ではいもう一人の泥棒とか、うん、はいそこに通り過ぎる通行人とか、それを14時間やるんですよ。50人ぐらい、まあ、そのオーディションに来てるんで入れ替わり立ち替わり、それを6日間やるんですよ。でもそれで残っておくやつとか輝くやつを見つけて、要はみんな原石なんで、まだその中でこう磨いたら光るやつを見つけてるっていう、とにかくこう磨いてる状態ですよね。ダメなやつはボロボロになって砂になっちゃうとか。そんな無茶ぶりで面白いことできる人全然ないんだけど。そうだから劇団とかに通ってた人は自分のとこで学んでるものとは明らかに違うから、できないよってなるんですよ。で僕は何にも目指してないから、これが当たり前なんだ。じゃあいきなり振られてもなんか面白い泥棒のボケができたわけですね。面白くなくていいんです。面白いことをすると落とされる。え、じゃあ何すればいいんですか。面白くないのになんで面白いことすんだ。まずちゃんと泥棒やってくれって言われるんですよ。だから多分すぐ落とされるタイプすごい面白いボケしなきゃいけないのかなって思っちゃったら違うんですか。ここなんです。違う。
だから僕萩本喜一のところで言ってよかったのは、まず常識を覚えてくれ。面白いっていうのは常識から外れたことなんだよ。お前たちが間違ってるのは常識さえも知らないのに常識外れをやろうとするから、それはバカだって。テレビはバカは売れないって。だからまずその泥棒と警察で言ったから、ちゃんとした泥棒やってくれ、ちゃんとした警察をやってくれって言われるんですよ。泥棒らしいことって。ちゃんとした通行には通ればいい。通行にはだからそう普通にこうっていう、でも何か気になったら見るだろうとか、おそこの本当に基礎中の基礎を週6日間毎日14時間2年間ぐらいできたんで。ずっといらっしゃるんですか。います、ずっといます。本番も本番終わったら大体6時間ぐらい反省会です。金ちゃんを囲んで今日の何がダメだった、じゃあ次はこうしようっていうのをずっと番組本番やったんですよ。2時間も3時間もくたくたで反省会6時間じゃあそこで座ってやろうって言われたらどうします。辛いですね。彼女にも会いたい、お酒も飲み行きたいじゃないですか。立って電話しに行くじゃないですか。クビなんです。これが金ちゃんの運の理論で、本当にこれしかないやつと組みたいと。他に彼女もいる、他に仲間もいるみたいでさ、運が散らばっちゃうと、もう僕この芸能界しかないんです、この番組しかないんですっていう、その運をとにかく濃いやつを集めて成功したいっていう、それが成功の理論だったんです。逆に彼女もいたら他のこともあった方がいろんな経験が集まれて戦闘力上がるんじゃないかとか、そんなことも思っちゃうんですけど。まさしく器用貧乏で、あなるほどね、あの体制できないやつ あの考え方の一番だっつってました。なるほど。でも考えるよね、いろんな経験した方がいいじゃないですか。恋愛もしたことだけど、そういうのもできないじゃないですか。常識はだってそっちから引っ張ってくるしかできないんじゃないかと思って。そんなの常人なんです。今でいうブラック企業ですよ、そんなの。30センチの物差しでしかないんですって。もっと長いものもあるのに、30センチの物差しでずっと常識を語ってるやつって売れないんですって。やっぱ一つのことを今やるときに、一つのことを集中したらまた次のことも集中できるっていう、いろんなことを経験した方がいいじゃないですかっていうのは、30センチの物差しですってそうすると2メートルとか10メートルのものは測れないんですよ。ずっとこうやってやらなきゃいけないから。そんな体育会系なんですね。体育会系というかその運の理論ですね。本気の人だけをってことなんですね。いやだからなんか全然そういうイメージがないっていう。じゃないとやっぱ芸能界は残れないっていう。じゃあそこにもうずっといらっしゃったということですね。もう金ちゃんとは4年と5年とか一緒にずっと番組やってて、終わってからもあの挨拶とかにも行ってたんで、今もだから YouTube 金ちゃんが始めてたりしてお手伝いに行ったりとか。金ちゃんがいなかったら多分芸能界にいないだろうし、残ってなかっただろうってすごく今思いますね。劇団一世風靡から萩本欽一さんの期間の鍛えられてる期間長い、うん、だからそこがまさしく人生が変わったところで、あのまま先生になってたら、まあ、普通の先生になって、あのおっかない親たちとぶつかったりとかで多分やめてただろうなと思いますし。売れるの早いっすね。もうね、ここも23歳ですごいし、もうだって近所の番組始まって半年でチャチャがデビューで、いきなりベスト10とかトップ10出てましたから。やば。そしてもう27でもういいともレギュラー早っ。いいとももうこれも運だったんですよ。その前にフジテレビのうっちゃんなんちゃんの番組のレギュラーになってたんですね。その前にうっちゃんなんちゃんとドラマとかやったことがあって、その時同い年だって分かったんですよ。でみんな地方出身者だったんで、なんちゃんが香川県で、うっちゃんが熊本県で、僕は静岡県で、そこで話があったんですよ。でうっちゃんなんちゃんがフジテレビでなんかコント番組をやった時に僕を呼んでくれて、ゲストで。その時にアドリブコントだったんですけど、金ちゃんアドリブだったから全部ついていけたんですよ。そしたら次の週からレギュラーになってくれって言われて、でその時のプロデューサーの佐藤さんっていう方がいるんですけど、その方のジンクスとして、夢に出てきた人と仕事をするとその仕事がどんどん成長していくっていう。出たんです。なぜか出たんです。でかっちゃん、そのジンクスがあるから、いいとものレギュラーになってくれないかって言われてレギュラーになったんです。だからなりたいなりたいって言ったわけじゃないんですよ。夢に出たから本当にだからありがたいことに、なんかいろんな方がこう引っ張り上げてくれたっていうか、コントもそうだし、ダンスとか、まあ、その劇団のこの発声だったりとか、アイドルとか、これだっていうものではなく、こう全体的に芸能界にこうマッチするためにこういろんな修行を積まれてたイメージなんですかね。
修行っていう感じはしなかった。だって毎日キャーキャー言われるんですよ。あ、僕高校も大学も彼女いなかったんで、もう100回合格して100回振られるタイプだったんで、夢だと思うじゃないですか。毎日夢の中で遊ばしてもらってるって感じでしたね。小田急線で日本テレビまで通ってたんですけど、その一両が不安でいっぱいになっちゃったんですよ。だから小田急線に乗らないでくれって言われたんですよ。でもタクシーのお金がないから番組に相談して、あの小田急線にちょっと電話してくださいって、あの僕乗らないでくれって言われたんで、どう来ていいか分かんないってつってタクシー移動にしてもらったりとか。23の頃からもう出続けて、なんかちょっと早いかもしれないですけど、出なかった時期ってありますテレビ？それはアイドルグループを解散したら1年間ぐらい月1ぐらいしか仕事なかったんじゃないか。でもその時が一番楽しくて、あのアイドルの時は休みがないんですよ。もう何年も休みなかったから、その時期彼女とデートばっかしてたんですよ。やったと思って、でディズニーランドばっか行ってて、で彼女も働いてたんで、デートできない時はあの美味しいものも食べに行けてなかったんで、その東京の美味しいラーメンとかお寿司とか。それおいくつの時ですか？チャチャが解散したのが27とか8だから、生ドラのレギュラーとかの時にちょうどそのデート前ですね。そのちょっと前ぐらいですね。そうですか。でそこに1年ぐらい一応ちょっと少ない時期はあったかなってのがあると。でも1年すごい長かったんですよ。すっごい楽しかったですもん。ディズニーランドとグルメと、あと僕神社とかが好きだったんで、親父がそういう神社とかに行く人だったんで、神社仏閣とかもその1年間すごく行って全部資料にまとめてたんですよ。例えばラーメン食べに行ったら、そのラーメン屋さんの修行先とかスープとか、神社行ったらそこに何の神様がいてとか、で東京ディズニーランド行ったら待ち時間が長いから、あのディズニーのうんちこいっぱい本で読んで、彼女との待ち時間の時にそれを全部言ってたんですよ。したらテレビでディズニーのブームが来て、グルメのブームが来て、パワースポットのブームが来て、したらまた休みなくなっちゃったんですよ。いくらでもしゃべる、1年間食べてるから、ネタを1年間食べてるから、え、面白いことを言ってテレビって出るんじゃないんだと思って、うんちくで出れるんだと思って、それはわーって。その1年仕事あんまない時って普通はちょっとこう心配になったりするじゃないですか。仕事がこのまま来なかったらどうしようみたいな、そういうのはなかったんですか？あんまり考えなかった。だからあんまり、だから頭のいい子じゃないんですよね。日々どれだけ笑ってたかで生きてるから。そのあたりじゃあもう貯金とかも結構あったみたいな？貯金なんか全然ないですね。そんなでもお金を使うこともなかったし、ずっとテレビでするイメージです。そうですね、その1年以外はで、まあ、その1年も例えばこう CM とか出てると休んでてもね、俳優の方もそうじゃないですか。休んでても CM とか出てるとずっと出てるような気がするから。初の年表ですよね、ずっとテレビ出てる。あ、そうか、これがあってずっと出てる。いや、本当でもありがたいことですよ。すごすぎる、本当にすごい。けどそんな勝俣さんがだから芸能界なんてこう負け戦なんじゃないかと思って行く気がなかったっていうのがもう衝撃すぎます。大体こう皆さん波がこう年表であるんですけど、うん、この後もなさそうなんですよ、ね、だってこの後もすごい話しかないもん。だから出会った人からのアドバイスを本当バカ真面目に一生懸命やったっていうのがあって、でその例えば若手でまたそのバラエティで売れ出した時に島田紳助さんのトーク番組に出させていただいて、まだそんなにそのトークとかもやってない時に、その時にあの女の子に二股かけられたっていう話、長尺の20分ぐらいのネタがあるんですけど、でそれをしたら紳助さんがすごい笑ってくれて、お前なんかこういうネタ他にあんのかって、いやそんなないですね、食べろって、お前喋り方もうまいし構成もうまいから、いつかトークの時代が来るからいっぱい貯めとけって言って、それから毎日暇さえあればいろいろ出かけてったり、友達と旅行したりとかって言って、面白いことがあったらそれをノートに書き溜めてたんですよ。したらダウンタウンデラックスとか滑らない話とか、そのブームが来るわけですよ。まただからまた来ちゃった。あの ブームの先を走ってるんですよいつも、たまたまそれがすごいラッキーで、だからそういうトークブームになってもネタはいっぱいあるんですよ、いくらでもあるんで。ダウンタウンデラックスなんかいつも取り離されてるイメージですよね。すごいですよ、あんだけのそうそうたるメンツで必ず最後取りで、しかも子供の頃なんでお笑い芸人じゃないのに取りをいつも任されてるんだって不思議で。そうですよね、はい、僕もなんで俺なんだって、他にいるじゃんって、大御所とかも職業も子供だと分からなかったんで。そうですよね、
でアイドルって言ってもアイドルなのになんでこんな面白いんだろうとかっていうのがすごい不思議な多彩な方でこうタレントっていうダウンタウンの2人が1位はかっちゃんでやってくれっつってだから修行ですよねある意味ねそこで1位は受け入れないとエンディングテーマが流れないから毎回ドキドキしながらやっていくうちになんとなくその方程式とか見えてきて話してこういう風に話せば最後落ちるんだとかここで笑かさないでここはちょっとスルーしてとかっていうのをカメラの前で練習できたんであれはありがたかったですねすごすぎるマジですごいなんか遊びながらトレーニングしてたみたいなもんですよこっからもうすごい番組がそうそうたるねずっと続いていくんですけど、まあ、生だらにも売りなりねえそれねあっこにお任せとかあるんですけどその中でいや僕ちょっと気になったのがこの年泉ピン子さんから手紙を受け取るという32歳ここの中生だらの頃ですねこれはどういうお話だったんですかまだねそんなにその生だらに出てたけど若手若手でそんなに世の中の人も知ってくれてない時にメイクさんになんか手紙をいただいてで家でこう開けたら泉ピン子さんからの手紙だったんですよ会ったことも一回もないですよ若手だし知られてないしそらなんかいつもそのドラマのメイク室でテレビがあって生だらを見ててくれてたんですってで僕がいつもその他の大物に喧嘩打って勝負して負けて泣いてるのを見ててでもなんかいつも一生懸命やるしあの嘘がないあと優しいっていうそんなあなたを私という一人の女性が応援してることを覚えててくださいそしていつかあなたと仕事できる日を待ってます頑張ってくださいって書いてあ何それだからなんかその応援の手紙なんだけど僕はもう勝手にもうラブレターだと思っていつかあの人と一緒に仕事できるまで頑張ろうと思って、はい、もう泣いても泣いても、うん、傷ついても続けようと思いましたねその手紙でピンクさんからそんなのもらえ、なんでピンクさんが僕に送ったかも分からないしでそれから一緒にお仕事バラエティでロケに行く仕事で3年ぐらいかかったかな一緒の回のゲストで2人でこう回る回でその話になりましたなりました僕はもう楽屋に行ってあの時のお手紙ありがとうございましたってあれをもうお守りに本当ずっと頑張ってきましたって言ったらピン子さんがよしってお前は私に何をやってもいい突っ込んでもいいピン子って言ってもいいおめっちゃ楽だったんですだから誰も言えないっしょ突っ込んだりとか何言ってんすかピン子さんとかピン子さんにピン子って言えないだからアッコさんにアッコって言えるピン子さんにピン子って言えるそれもう最強ですよねすごすぎる、はあ、でも毎回汗びちょびちょですよそうだからそういったところのつながりでなんか一つ一つのつながりがなんかちゃんとこう成長させてくれたっていうかめちゃくちゃいい話っすね僕じゃないんで周りの方なんでめちゃくちゃ一生懸命やってたら見てる人は見てるんだよっていうエピソードですかねいやーすげーなよく努力は嘘をつかないっていうけど嘘を見破るんでしょうね上の人って嘘のない努力は本当にその実るけど嘘のある努力は実らないっていうあの言葉ってすごく深いんですよね努力は嘘をつかないって努力してますよって見せるしてるじゃないですかなんかね人前でばっかり汗かくしてるじゃないですかやっぱそれはダメなんだなってあのやっぱ長嶋さんだってあの素振りとかは人に見せなかったって言いますしあの空振りした時にヘルメットが回る練習も自宅でしてたっていうそうそう空振りしてもそれがパフォーマンスになってそんなピッチャーの球速いんだって逆に向こう上げてあげるっていうそういう練習をしてたっていうここには載ってないんですけどちょっと僕あの一番笠間さんのことをすごいなって思ったのがあの水曜日のダウンタウンのファンゼロ人説があったじゃないですかあの導入の時の矢作さんの笠間さんがこんなにいろんな大物芸能人とつながってるんだってしかも全員と仲いいみたいなところのなんかその笠間さんの凄みみたいのがそこでなんか初めて知ったんで説明されて、はい、それが僕の一番 その直近結構まあ古くはないですけどイメージだったんですけどその大物人たちとめちゃくちゃつながるみたいなところってそれ笠間さんの努力がこういろんな人に伝わってたんですかね勝手に周りが評価してくれるんですよ僕がすごいわけじゃなくてあの人たちがすごいんです売ってない肥料なのかもしれないですねなんかこいつのなんか栄養なんか鼻きれいに開くようになったなとかあとだからあの
昔からそうなんですけど、これ一世風靡に入ってからかもしれないんですけど、人に上下をまずつけないのと、みんな同じとして接するんですよね。偉い人って怖くて近寄れないじゃないですか。でも偉い人だから僕近寄ったり、みんなが怖いと思ってる人ほど近く行ってみたいんですよね。その人の話を聞いてみたくて、金ちゃんも芸能界みんな目指してて金ちゃんのところ行ったから、みんな金ちゃんと喋んないんですよ、うん、超もったいなくないですか。金ちゃんと会えてるんですよ。で俺いつも金ちゃんと二人きりで喋ったりしたんですよ。多分すぐいなくなると思ってたからでそれを周りも金ちゃんも不思議があるんですよ。いや金ちゃんあの今彼女と付き合ってましてって、そういう話もずっとしてたんで、だからそれ多分不思議がられたっていうのと、だその延長で例えば相手が例えばピン子さんだろうがアッコさんだろうが同じですね。なんか興味あったら、すみません、この前あのテレビ見たんですけど、あそこでなんで怒ってたんですかって、あそこで怒る理由なんですかとか、あそういうことか、そういうことは許せないんだとか、そ近く行かれると聞けないじゃないですか。みんなね距離取るからこうしてられるんですよ。あの近くまで来ればこうやらないからよく言われるやつですよ、ね、ガヤってやられるのは。だそこですね。だから努力とかはしてなくて興味ですね。痛い目にもあったことありますけど、すげえ怒られたとき逆に近づきすぎて、人によってはね、うん、あ近づいちゃいけないんだって、この人は牙とか毒を持ってんだ、差し支えなければ、みんないなくなりましたね。やっぱりあなるほどその時めちゃくちゃ売れてて、まあ、みたいな、その当時大物された人に近づいてそれダメだった人は、なるほど、逆にそういう人ってバッグを使ってくるんですよ。あ超怖いですよ。僕だから何回か芸能界でいなくなりそうな時あったんですよ。そうなんですか。すごい大手の人に怒られて、そうなんだ。これでまあ沈んだら沈んだでいいかなっていう時もありましたし、もう少し詳しく聞きたいです流せないですから流せないし、多分香織さんに迷惑がかかると思う名前言えないけど、大物芸能人に飛び込んでみました、ちょっとうざがられました、そしたら事務所にこう あの若手がこんなこと言ってきやがったんだ俺にっつって、この事務所を動かしてみたいな、ちょっと嫌がらせみたいなのがあったみたいな。嫌がらせとかじゃないですね、完全にあのもうあのある意味ここにチャカ突きつけられたぐらいの、はあ、やっぱり。でもね、そんな悪いことしてないんですよ。他の人と同じような接し方ですよ。それを例えばその人は傷ついたとか、ちょっと違う風に人に伝えてる、伝えていくうちにどんどんその伝える今の噂と同じみたいなもんで、どんどんありえないことが広がってって、僕だけがどんどん悪者になってったっていう。でもやっぱそういう時もやっぱフォローしてくれる人が現れたりとか、助けられたこともあったんで、何回かの経験で入っちゃいけないところもあるんだなって何でも興味本位で入ってちゃいけないんだなって、いけないゾーンもあると勉強しましたね。順風満帆な感じではあるんですけどそうなんですよ。だから今回もね、アンケートすごく良かった時と悪かった時書いてくださいって言った時、悪かった時一回も書かなかったでしょ、はい、全然なかったんですよ。もうありがとうの連続なんで、入ろうと思って入ってなくて、入ったら30年以上ね、ずっとそのテレビの中で遊ばせていただいてるんで、感謝しかないんですよね。ある意味恩返しができればなってすごく思うんですよ。聞いてみたいところそこですね、未来としてとか、うん、なんか自分が何か起こして周りの人をまた感謝の恩返しができるかなとか。じゃあ佐々木さん、そのあたりから。はい、まあ本当にご自身ではね、悪いこと詰まったことがないとおっしゃるぐらいだからね、まあもちろんその人生のリズムで、まあこれ皆さん平等に大殺界とか、あ、そうですね、冬の時期ってこれ絶対にあるんですよ。だけど多分それをご自身でも感じないってことですよね。感じない。そういう悪かった時期とかもこれ絶対みんな間違いなく平等にリズムはあるんでね。ありますよね、はい、必ずあるんですけど、うん、ご自身で全くそれを感じてないっていう。勝間さんは六星占術で言えば土星人マイナスなんですよ。土星人マイナス。土星人マイナス。土星人っていうのはすごい強靭な精神力を持ってるんですよ。強いんですか。うちの母も土星人なんですよね。だから多分普通の人からしたら辛いこととか、あの困難なことって感じることでも、それもいい方向に変えたりとか。そうか。行くから多分ご自身での認識っていうのが少ないんじゃないかなっていうふうに思うんですよね。何でもポジティブに捉えてください。捉えて、これは何か
与えられたことだからこれをなんかクリアしたらまた次行けるとか行けるとかなんか多分その都度都度普通だったら乗り越えられないようなことみたいなことも自分の中で消化できて次のステップに行けるっていうそういう精神力だと思うんですよ。細木先生も土星人だったんです。土星人だから気があったのかもしれないです。あ多分先生は怒ってるつもりなのに全然こっち答えてないだからありがとうございますって言うからいや怒ってんだよってなんかでお母様とのエピソードなんかいろいろ知りたいですね。バラエティに初めて細木先生が出た時に僕とうっちゃんとオセロの松島とのロケでしたから。あそれが初。そこからです。気分は上々です多分。で京都のお家に行ってその近くでお墓参りするっていうお墓参りの作法とかを教えてもらうのが最初のためのバラエティの細木さんのロケで、オセロの松島だけめっちゃ怒られてました。怖えなーっつってめっちゃ怖くねえ細木さんってとか言って僕のうちは怒られなかったんでお墓参りの時に喋っちゃいけない笑っちゃいけないって言ったのにすぐ松島は喋り出したんですで最後 笑ったりしたんでめっちゃ怒られてお前の未来ろくな未来じゃないって言ったらオセロ解散だったんですうわ本当怖え細木先生めっちゃ当たるぜ怖え怖えっつってずっと僕がそれで僕とうちはお行儀よくこうだからそこからスタートでだから細木さんがいろんな番組でレギュラーになった時もゲストでよく呼んでもらって一緒ロケに行ってたんでそうですねだから楽しい話もいっぱい聞かせてもらいましたね。多分そうだと思う。先ほどおっしゃったみたいにうちの母のところとかやっぱ寄ってくる人ってやっぱいないんですよね。あやっぱ絶対怒られる何か言われるっていうのがあるから極力は関わりたくないじゃないですか基本的にはでもお話はすごい面白いからそれだから移動中もずっとこう話してましたね。へー仲良しですね。仲良しっていうかあやっぱ人生経験積んでるからテレビで流せない話のが面白いねそうですよねだから本当に会うのが楽しみでそうそうでエネルギーがあったからなんかパワースポットじゃなくてもうパワーウーマンマンじゃないですか、はい、もう動くパワースポットだったから近くにいるだけでなんかこう浄化されて綺麗になるような気がしてエネルギーもらうような気がして好きでしたね。それでね良かったんでしょうねきっと。そうじゃないとジョアンも結構好き嫌いははっきりしてる方なんであんまり関わらない人は関わらない。鬼のように怒る時ありますよ。いや、そうそうそう。いや、もう、すいませんって謝ってんじゃないですかって。それを、踏んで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 みたいな。そう。とことん行くみたいな。とことん行くですよね。え、エンマが止めるっていうね、もういいじゃないですかって。そういうところも好きでしたね。丸と×っていう、熱のある人っていうのが。そういうすごいこう強い部分がありますし、でも助けられてるんで、うん、自分一人で解決できてないと思うんですよ。はいはいはい。ただあのやっぱ個人プレーっていうのがすごい良かったんだと思います。あ、そうなんですか。例えばチームで動くとか、あのその組織の中で動くっていうのは向いてないタイプなんで。あ、そうなんですか。周りの人とこう協力したり助けてもらう、これはもちろんあっても、うん、何かこうチームのまま活動してる、どっかに属したままずっとっていうのは開花しないタイプですから。それはすごく良かったね。個人商店でいろんなお店に自分の商品置いてもらうぐらい、はい、っていうかもうそれがすごく自分であんまりでかいスーパーとか構えるとダメになっちゃう、それはダメだと思います、ね、じゃあ勝俣軍団みたいなの作んなくてよかったんですね。いろんなところが属してた方が良かったんですね。いやそれがすごく良かったんだと思うんですよね。そうなんです。じゃあこれからもはい、これからもその方がいい。個人商店のが、はい、ただあの自分が筆頭になってっていうのは、うん、この先はいいので。ああ、そうですか。先ほど恩返しっていうんであればすごくクリエイティブ能力プロデュース能力もありますから、うん、やっぱりそういう若手をあの自分がこう育ててプロデュースしていってあげるっていうのはあのいいと思います。その指導者の立場としてっていうのは、あ、なんかそれはすごく最近なんかそんな仕事もちらほら増えだしたんですよ。面白い話ってどういう風にすればいいですかとか、うん、どういうふうに立ち回ればいいんですかっていうのを、そんなの教えてあげたいなと思うんですよね。多分それを作られるとすごいいいんだと思うんですよ。ただ来年はちょっと小休止なんですよ、うん、あ、休んでいいんですか。はい、いや休んでいいですかあの休んだ方がいいんですよ。休んだ方がいい。休んだ方がいいんですよ。ちょっと今車検ですか。そうなんです。2024年はちょっと小休止の時期なんで、なんでちょっとあの静かにというか、あのペースは少し落としていただいて。体もちょっとあれですか、ガタガタしてるんですか。そうなんです。あの体に問題が出やすい時期でもあるんです。体に問題が出やすい、はい、あの特にですね、喉、気管、肺、呼吸器系ですね。あれなんかね、
こういう時に必ず入って言われるんですよね。この真ん中は気をつけてください。そこはちょっと気をつけられた方がいいと思います。タバコも何も吸ってないんですけど、喋っていかなきゃいけないお仕事っていうのもあるんで、そこはちょっと無理しない方がいい。無理せずに行かれた方がいいと思います。2025年ですね。2025年は目的達成すごくいい年が来ますんで。来たよ、そこに向けて。まだ来年、まだ来年。まだ入る、まだ入る。いろんな方にこうやって見てもらってるんで、浅木先生も見てもらってた時にみんなに同じことを言われるんですよ。その同じことっていうのは大器晩成って言われるんですね。はははこんなに成功してんのね。こんなテレビで続けてんのね。これ以上どうなの。晩成っていつなのかなって。だからそれが25年。2025年すごく来た。来たよ、とうとう。とうとう。僕テレビというテレビほとんど出たんですよ。その月9から朝ドラから日本レコード大賞、紅白歌合戦、あともうあらゆるバラエティ番組、あと出てないのが大河と情熱大陸。おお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 来てる感じしますけどね。なんか勝村さんはずっとテレビに出てますけど、その凄さが出てるけどみんなに伝わってなかった時代もあると思うんですけど、最近はもう本当にすごいから出続けてるっていう感じがもう全世代に伝わってる気がする。待ってて、25年もう一回来るから、波がぐわーっと。24年はちょっとね。さっきのカモさんの話もあったけど、やっぱゼロ人説の時もあるけど、本当にすごいよねっていう、みんなが気づき始めてくれてる。そう、ごめんなさい、本当今まで気づかなかったっていう感じなんですけど、本当それは来てる感じはしますよね。だから大器晩成っていうのはワンチャンあるかも。これ以上にすごくなる可能性って、そういうことですか、香織さん。合ってます？合ってますよ。だから2025年、60歳とかですか。ちょうど60ですから。まあでも世間からすると40ぐらいに思われてるんで。わかる。60になっても45とかそのぐらいに思われてるんですよ。わかる。いやでもやっぱり還暦とともに。どういう方面のことやったらいいとかあります？指導するっていうことを少し視野に置かれた方がいいと思います。指導ね。今まで言ったら自分で動くっていうよりも誰かがこういうのやらないとかっていう方が多かったんで。じゃあ売れるための塾僕ちょっといいですか？おお、やりましょうよ。でも多分なんか金ちゃんの理論で応援してくれる人が現れたら行けっていう。自分で行くと大体その船は沈むよって。その帆を立てて待ってて誰かが風を吹かしてくれるのを待った方がいいっていうんですよね。その準備だけして待ってればいいですね。準備はもう整ってるはずなんで、やっぱりあとそういう人のプッシュっていうことであればいましたね。いましたね。でもそういうの多分あるでしょうね。今学びたい。全国に大学受験の塾400校作ってるんで。あそこにいましたね。指導ね。冗談抜きに、そういう今まで蓄積されたものっていうの、ね、そういう人たちがなんとなく現れ出してるっていうのがすごく感じる時あるんですよ。今まで会わないような職種の人たちが、そういう方たちと食事をする機会がなんかね増え出して、自分から行くわけじゃないんだけど、なんか新しいことが起きそうだなっていうのはなんか感じてたんで、なんかそれを聞いたらなんか、あ、そういうことなのかな。個人商店でやった方がいいけど、そういう指導することはした方がいいですか？どういうことなんですか？トップとして自分が指導者に立てるんであれば、それを広げていくのはいいです。ただあんまり大きくしすぎず、自分の目の届く範囲のものじゃないとダメ。だからやってもらう講師みたいなのがいいんじゃないですか、一番。かそのジャンルだけ伸ばしていけばいい。フランチャイズみたいにバーっていっぱい増やすっていうよりかは、きちっとしたもの、やっぱり自分がしっかり目が届いて納得できないと、これストレスになるし、自分の管理感にないとイライラするタイプなんですよ。だから自分の手から離れてしまうんだよ。だから自分がちゃんと軸に立って、トップに立って、ちゃんと目の行き届く範囲でのやったらいい。あ、なんかすごく言われて、なんかすごく、あの人たちが現れてきてるのはそういうことなのかなって、なんか面白いですね。そうやって考えると、じゃあ誰が一歩二歩近づいてきてくれるんだろう、ワクワクして待ってるんですよ。金ちゃんをはじめとした大物からいろいろ学んだことを今度は伝承する時期、そうそう、語り部が必要なんですよ。金ちゃんがあの仏教の駒沢言ってたじゃないですか、空海とかがすごいって言うけど、調べれば調べるほど空海がすごいんじゃなくて、空海の弟子たちの話術がすごかった。空海さんって知ってる、こんなすごい人なんだよって。空海がやったこと以上にその語り部たちが面白
おかしくとか素晴らしく伝えたから空海っていう存在が大きくなって伝わってったっていう、だからその語れる役なんだよね僕芸能界の。ラコさんの話したり翔さんの話したりピンコさんの話したりって、あ俺なんか今回の人生は語り部なんだなってすごく思う時あるんですよね。うん、それがすごくこう今までの経験みたいなものが2025年何か新しい動きみたいなのが出ると思うんで、2024は少しちょっとゆっくりゆっくりしつつ構えていいですね、なんかこう自分で準備しつつ2025年後っていう準備期間だと思う、はい、がいいかなって思いますね。めっちゃ今日来てます。最後なんか勝間さんから感想をいただけると。いや本当2025年じゃんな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 んにもかなきゃいけないし2025年ちょっと体力作りもちゃんとしますよ、はい、うん、喉とかね本当にそうですね、ちょっとあのケアを、はい、体のケアもちゃんとしてこの25年からまた10年間ぐらい突っ走って、やっぱ60代をどれだけ面白くするかがやっぱ人生だと思うんで、みんなこの先輩たちも60代でも頑張ってるんでちゃんと背中を追っていきたいん でそのなんとなく一つの方針が今回この香織先生に見ていただいてちょっと見えたような気がするんで、とりあえず24年は準備をして25年にちょっと方を立ててまた大野原で勝負しようかなと思います。ではこちらを、あすいません、2024のありがとうございます、いただいてよろしくお願いします。すごい土星人なんだね、はい、1億冊突破どういうことですかいやギネス乗ったんですよ、ハード時代にで、またどんどん記録はね上がっていって今度ここは2になるんでしょうねもう笑い止まんないですね、いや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 面白い、ちょっと読ませてもらいますよ、はい、ぜひ。ということで勝俣さんでした、どうもありがとうございました。